今も空を飛んでいるのがパルテ、高度をとってエンジンを止めています。もともとこちらはエンジンを止めていけるグライダーなので問題がありません。最後の着陸はエンジンが止まったままです。プロペラが止まっているのが飛行機の方はわかるでしょうか。エンジンを止めたままでパルテが今着陸しました。無理よ、荷物がございます。以上、岡山グライダースクールのデモンストレーションでした。ダメ。
ダメだよ。いた。こっち行くよ。